うちの親父が、体調悪くなったのって、あれですよね、4月の下旬ぐらいですよね、確か。5月の終わりでしたっけ？ああ、それで、6月も、例えばね、4月の28日に、これ預金の中にね、コードが入ってるんですよ、金融機関コードが。三菱東京のね、豊橋支店ってありますよね、広小路に。うん、そこで、そこでお金を下ろしてるのと、それが4月の、いや、というか本人下ろしてないと思うんですけど、で、5月もね、8日と14日に、福岡、豊橋農協の福岡支店ってところからね、結構な額のお金が下ろされてるんですよ。それで、6月の12日にも、福岡支店からお金が下ろされているんですよ。いや、知ってますよね、福岡っていうと、柴田さんなら詳しいですよね。はい。はい。そうですね。金融機関コードが、口座に入ってるんで、表示されてるんで、で、その金融機関コード検索したら、5月の8日に、1万円下ろした後に、すぐにまた、同じ日に9万円下ろされてて、だから、もう5月の8日って結構もう自分一人じゃいけないところですよね、そんな。知らないですよね。いけないですよね、絶対に。14日も、下ろしてるんですよね、2万円。これで21日、あれか。で、6月の12日にも、やっぱ下ろしてるんですけど、お金を結構。あ、そうなんですよ。金融機関コードが。で、6月12日なんてもう、あれですよね。そうですよね。とても、豊橋にすら行ってないですよね、全くもう。そうですよね。そんな時にも、福岡支店でお金がね、下ろされてるんで。そうですよね。んで、その時にも福岡支店からお金が下ろされてるんで。そうですよね。うん。これだよね、もう。バス停は多分、バス乗ってくんだったら、あれですよね、バスターミナルの、なんていうか、ね、ロータリーの、はい。ああ、西口、あ、そうか、そうか。じゃあ、はい。はいはいはい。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 まあ、どっちみち、6月12日やら、5月のそんな14日やらなんて、もうとても一人じゃね、
豊橋まですら行けない状態ですよね、もう。そう、そうでしょ、ね。はい。そうですよね。ただね、昨日刑事、豊川警察署行って刑事さんに話したら、十中八九、長男さんかとか、長男の家族が映ってますよって言われてね。それで、まあそうするとやっぱり、弁護士案件になるんですよね、やっぱりそういうのって。うん、まあこう、お金がね、もうずっとね、長、通帳の一番古い、記載が古い29年からね、結構そういう、e ネット提携ってところからもね、もうお金が引き落とされて、もう貯金がほとんどたまらないような感じで、ま、ずっと下ろされてるんですよ。うん、だから、親父の暗証番号を誰かが、もうこの家族の中の誰かが知って、まあ、長男とかも含めてだと思うんですけど、でお金抜いてたんです。カードを、うん、まあ、親父は結構、なんかぼんやりしてるんで、家の中にいても、隙見て、ああ、ああ、おじゃんで、あ、労災、はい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 、はい、労金ね、はい。ねえ。はい。うん。まあ、ああ、そう。ええ。ああ、はいはいはい、はい。はい。ああ、そうですか、やっぱり。はいはい。それと、だって、うん、あ、はい。あと、我慢、ああ、そうですね。で、我慢心の豊橋支店でも、なんか一回ありましたね。金融機関コード載ってましたね。そうですね。あ、なんか、広小路だと思いますけどね、あれ。調べてみたら。そうですよね。そうだ、そうですね。だって、柴田さん、あれですよね、付き添いでお金下ろしに行ったなんてないですよね。あります？ない。ゼロですよね。うん、だいたい、柴田さん、そう、うん。うん。うん。はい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 。はい。これ、だいたい行く前にだいたいお金下ろしていく方が多かったですもんね。僕が帰ってくるときには、柴田さんのとこ行く前に大体農協連れてってくれって言って、うん、ほいで農協までは箱、乗せてったんですけど、うん、まあ元気なうちだって、それはまあ自分でね、お金下ろし、自分でできる、あれ、そう、だから僕はいつも車の中で待ってたもんで、ATM までほとんど、はい。はい。だって、去年の、あれ、去年のこれは、5月から6月なんで、そうなんですよ。そんな時に福岡支店からお金が、出されてるんで、はい。おかしいですね。あ、そうですね。うん、うん、そうそう。それで、警察に言ったら、まあ、これ、十中八九は、お兄さんだとかね、
まあ、もしくはその、ね、家族だから、弁護士案件になるんで、警察としてもね、まあ、そうすると、家族内での窃盗は、やっぱり、刑事事件にはちょっとね、そう、虐待、暴力事件とかでないと、傷害事件で動かないって言われましたんでね。